どうも JR 西日本ご利用いただきましてありがとうございます。倉敷から各駅に入ります普通列車221です。車内に落とし物をお忘れ物なさいません
をご注意ください。まもなく終点の福山です。4階のご案内をいたします。新幹線をご利用のお客様は、お近くの階段から新幹線乗り換え口へお越しください。山陽本線尾道広島方面と福江線神鍋府中方面はお乗り換えです。お客様にお願いいたします。列車が到着した後、開くドアに手を触れますと、手がドアに引き込まれる恐れがありますので、ドアから手を離してお待ちください。小さなお子様をお連れのお客様は、特にご注意ください。皆様のご理解とご協力をお願いいたします。今日も JR 西日本をご利用くださいまして、ありがとうございました。終点の福山です。お待たせいたしました。ご乗車ありがとうございます。この電車は福江線、関西線、真名倉新地方面、各駅に停まります。終駅です。